はようございます、めこです。今からですね、夢工場という写真スタジオに行ってきます。サンタのコスプレを持ってきました。今日は11月3日なんですけど、まあ、もう先取りしていくから、クリスマスを。工場着きました。衣装室です。こんな感じの衣装もあります。これもコスプレ。これ着たことあるよね。これかわいいよね。これ着たことあるんだけど、これもすごい本格的なスカートでいい感じ。衣装はね、借りた方がいいと思います。これも着たことある。これも白とかが似合うかな。これもあります。見えない。はい、ではメイクスタートです。最近毎月来てたから来月は来ないから10万人。グッドとバッドがあるから、グッド欲しいね。グッドめっちゃ大事だから。1着目がクナチャイナドレスに、かなり刺繍がいい感じの着物を着ます。これ水色ですごい可愛いなと思いました。はい、これ着ます。2着目で、3着目がはい、まあいいな、適当です。で、4着目がサンタのコスプレしまーす。はい、結構私のサイズに合ってなくても、ちゃんと調節して着れるんだよね。もうすぐ撮影。リサの本当に、いや、マジで。片的照片，就是值得跟横的都拍。
に思いました。練習してこなきゃいけないんだ。あまるちゃんやった。あと踊りとか。完成しました。コンサート。コンサート。スタジオ紹介の。かわいい系の。かわいい系の。はい、そう、かわいいの部屋ですよ。一人で喋ってる。今カメラマン。さっき紹介したこっちに。この辺が、この辺はなんだろう。ヨーロッパ、ヨーロッパ。ヨーロッパ。こんな感じ、ゴージャスみたいな感じ。ちょっと言葉悪いけど、まあそんな感じなんですで、ここドアとかもここで写真撮ったりとかもするし、でここからはいろいろバーッと見てきて、背景が色が変わったりとかもしますね、うん、はい、でここに椅子があって、どこ使う、ここに椅子を使ったりとかもします。でオッケー、上手よ。ここの壁とか、この壁とかも逆の。ここだったりいろいろできます。リンゴとかもあって、でこれ子供用ですね、はい、今もやります。コマ使う。コマ使う。子供用なの、子供用。じゃあ撮影、はい、撮影っぽいって。好像是安室奈美惠，然后开那个演唱会，请帮他拍演唱会的剧照。コンサートのポスターお願いで。オッケー、リンさんオッケーで言いました。オッケー。ハハハハ。